おめでとうございます。本日は12月の26日ということで、福岡の G1 クイーンズクライマックスの初日ということでですね、いつも通り初日全列分回しをしていきたいと思います。はい、もうすぐ2021年が終わるんですけども、この女子戦のねクイーンズクライマックスが今年のグレードレースの最後ということで、まあ、個人的にはねあまり女子戦いい印象はないんですけども、まあ、過去にはねチャレンジカップの優勝戦で帯取ったりとか、しかも今回に関しては福岡ということは、僕は福岡は本当全国見ても一番得意な競艇場なんで、ね、そこでねなんとかカバーして本戦はねしっかり参戦して結果を残せればと思います。はい、じゃあもうすぐ1レース始まるんで早速勝負していきたいと思います。はい、頑張ります。お願いします。はい、では早速オープニングレース1レースから勝負していきたいと思うんですけども、今回ちょっとやっぱ女子戦ということで、いつも特に重視しているモーターに関しては僕は参考程度に、もちろんいつも通り直近3節間のレース全部見て、まあ、ボーフロのねプレミアム会員様限定でコラムを出してて、まあ、勉強しては来たんですけども、女子戦ってやっぱりモーター調整を外す選手が多いっていうので、どちらかというとコース実績、ここを重視して僕は組んでいこうと思うんですけども、まずは1レース川野選手は直近半年間の印象率が 54% しかないというところで、2回に1回は敗れているっていうので、ここは逆転候補から狙いました。3号艇の大橋選手のまくり展開、やはり福岡はインが回りづらくて落として回る競艇場なので、センターのまくりが決まりやすいっていうので、大橋選手は3コースの勝率が 26.9%、 スタートも早いで、スタテンの行き足も良かったというので、若干穴人気寄りではあるんですけども、ここから買いました。福岡のまくり展開で言えば本当は1は切れるんですが、女子あるあるでまくり決まっても1が残るっていうのはあるあるなんで、素直に1相手を本戦に、3-1の4号大本戦、6の松尾選手は実力で売れてるんですけども、福岡6コース遠いんでここはあえて切りました。で3-4号の1を番手で2000円で、1が飛んじゃったパターンの3-4号2-4号6が1000円、まずは3の頭固定でいきたいと思います。はい、お願いします。さあ、まず一発目ですね、オープニングレース。いつも僕が課題に挙げている女子戦、ただ福岡は僕が一番得意な競艇場なだけに、そこでカバーできると信じたい。ポイントというか、女子戦はやっぱりグレードレースでも実力差が結構目立つので、男子戦と違って、なので結局インが逃げなくても満州つかないみたいな配当も結構出ると思うんですよ。ただちょっとそこに今まで逆らってやられてきたっていうのがあるんで、まあもちろん分かんないけど、できる限り、素直にね、行きたいかなというところですね。緩やかな向かい風。よし、3は行ったな。いや、2も行ってるか。いやー、1が行ってる。4が。ただ、まくれんか、これ。まくり雑誌。1も3は美味しいんだ。なるほど、13443か。ただ腕で3になる可能性あるな、これ。ほらほら、いやましたこれ美味しいよ。1331の4号か。めちゃくちゃ乗りづらそうだね。153だ、高いわ。うわー、53倍よ。これ人気の盲点になった。いや、展示タイムがさ、マジ終わってたからさ、買いきれんかったな、1号さんは。いやー、これはいいオッズだ。取りきれんかった。人気の盲点だったね。D1 選手とはいえ、山下はスタートも速いし、俺はすごい好きな選手だからさ、うまいから。軸にできんかったのが、まあいいんですね。はい、切り替えます。はい、では2レース、ここは島田選手の陰線ということで、印象率は 50% しかないっていうので、ここは当然穴展開まで狙ったんですけども、2号艇の金田選手、2コースの実績がかなり高い選手で、通算の勝率は 28% あると。コラムでも上位で推奨したモーターで、この36号機は前回ね、えのき選手が準優でねフライングいっちゃったモーターなんですけども、直線系統かなり出ていたモーターなんで、そのまま受け継ぐっていうのはかなりプラス材料になるんじゃないかっていうので、金田選手を軸に買いました。実績を見ても2コースはまくりの方が圧倒的に多いっていうことを考えても、握る可能性が高いんじゃないかっていうので、頭はまくっての2341345で、逆転の展開つく34の指しで34234号1を残している理由は、当然女子あるあるの残りがあるからです。
これが穴展開で、イン逃げはこの2点だけ、2が握っての4の差しで1、2、4、4に。現状これでも1、2、4で17倍ぐらいついてて、1、4、2は30倍超えてるんで、全然回収できるかなっていうので、これでいきたいと思います。はい、お願いします。結構これカメラ揺れてんの、これ風かな。風吹いてるらしいよ。結構強そうじゃない？5、6メートルぐらい。マジか。横風っぽいらしい。いや、一番嫌なやつだ、それ。横風一番うざいやつなんよね。さあ握ってくれ。いや、すごい揺れてるよ、これ。一は行ったな。ただ、こっからでも握りがあるのが女子戦。いやー、差し落とすんか。いや、いちごか。無難に実力上位の大滝飛鳥、なんとかならんか。うねりで、いやー、うまいわ。あ、晴れた晴れた。あ、晴れた晴れた。ごめん、よしと思ってしまったただ、どう、ちょっと危なかった今。まあ、多分平気でしょ。相当これ乗りづらいね、風強くて。マジか。めっちゃバランス崩したね。ああ。でもバランス崩して落水決めだったから。うん、転覆はしないよね、多分ね。まあ、4と2はちょっとラッキーやな。うん、特に2はね。でも2マークは2人とも良さそうだったね。そうだね、まあ一応俺4と2がコラムで推奨してるもいいモーターだから、渡辺千草のモーターも、うん、前回めちゃくちゃ直線良かったもんな。はい、ちょっとラッキーパンチですけども、まあまあまあ流れは向いてるということで、ちょっと抑えですけど、はい、3000円。なるほど。はい、ちょっと流れを生かしたいと思います。はい、はい、では3レース。ここは真子選手の陰線ということで、陰勝率は 40%、 まあちょっと低いんですけども、直近のスタートを見るとトップスタートも半分以上あるというところで、スタートは早いんですよ。で、逆に中田選手、当然これ実力上位で売れてるんですけども、差し実績の方が圧倒的に高いっていうことを考えても、これ差し構えになるんじゃないかっていうので、1221が濃厚だと思うんですけども、売れてるのは34。ただ34は、まあ、平均スタートタイミングが示すようにスタートは遅いと。逆に56のスタート力を僕は買っているので、1221の56、34切りました。これが本戦3000ずつで、あとは34が遅れて五反田選手が仕掛けていった時の125流し、これかなりいい音ついてるんで、これで勝負したいと思います。まあ、五反田選手のモーターは前回馬庭選手が使って輸出してるモーターで気配良かったんで、これ結構人気のモーテになるんじゃないかっていうので、これでいきたいと思います。はい、お願いします。優勝候補の中田選手がどう出るか。めちゃくちゃうまいもんな。これ1年間ぐらいだよね。本当にうまいよな。ターンレベルも高いし、何よりモーター私もうまいよね、うん、伸び型に仕上げたりもするし、結構自在なタイプだよな。ただ俺マコナツミも結構俺スタート早いからさ。マコナツ知らねえわ俺。前回俺福岡現地行った時出てたんだけど、うん、スタート早くて結構、うわこれ穴になりそうやなっていう。隅に合わせるようだとダメだぞ。うわ、いやー、隅が、いや、よしよしよし、あるあるある、五反田絞れ、よしよし、いった、まくり切りはないぞ、マジで、待って、それはやばい、それはやばいって。いやー、2号艇残せんか。ワンチャンあるよ。それはやりすぎ打ちだやりすぎ打ちだあー、ごめんなさい、すいません、申し訳ない。うわー、狙いきれんかった。うわー、弱気になっちゃったな。何で頭まで狙わんのよ。中田なんとかでき、なんかあれ、ワンチャンじゃないこれ。ワンチャン、ワンチャン、ワンチャン、刺され刺され、これワンチャンだ。さばけん、いや、さばける。いやー、モーティーが、モーティーがあれか、モーティーがくそモーティーが、モーティーが弱い。モーテンでもそんなことしてるいや、まだわかんねえぞ、諦めんな。マコナツ、いや、あるある、マコナツ、いや
や、うまいなぁ、締めて。やっぱ先回ったら強いな、福岡。もう諦めないね。いや、マコナツこれ結構うまいぞ。ね、中田もかわしてるし相当いいぞ、これ。どっかで穴開けそうだな。マコナツモーティーやろ。うわぁ、くそ。こういちか。買い切れんかった。モーティーだ。モーティーの選手だ、これ。さあ、これは俺ちょっとミスったな。ちょっと弱気になっちゃったな、女子あるあるで。さすがにここスまくりきりはないと思ったけど。いや、普通まくりきったな。てか、伸びしたな。な、意外とね。前回、良かったんよ。うわー、これ、反省だ。はい、では4レース。飛行艇岩崎選手。直近半年間の印象率は 75%。かなり高いと。で、モーターはこれコラムで上位で推奨したモーター、前回飯山選手が優勝してるモーターで、この時の気配がすごい良かったので注目だと思うんですけども、2号艇の小池選手のスタートがかなり遅いと。平均スタートタイミングも遅いし、直近2コースのスタートも20以下のスタートが目立っているというところで、一発あるならやっぱり3号艇の日立選手のまくり展開。この75号機も数字ないんですけども、コラムで推奨したモーター、前回大場選手が直線足かなり目立っていたモーターなんで、3コースの勝率もあるというところでちょっと一発まで狙いました。平田選手のまくり展開から 3,4 号流し、そして5コースの堀之内選手は福岡がすごい得意な選手で、過去3年の福岡の成績を見ても5コースは4戦して全部船圏内で、ここは4コースの藤崎選手のスタートが早いということを考えても 2,3 着までなんじゃないかっていうので、堀之内選手への船圏を追加購入で、女子あるあるで1残しの314536、これこの順に資金配分します。で、最後にイン逃げは13553の2点だけ。はい、ここちょっと面白いと思うんで金が変わりました。はい、これでいきます。さあ、3コースマークリーで頼む。岩崎のモーターいいからな。潰しきれないんだったら13553で、潰しきるなら3号できたらもう超激アツ。さあ、ぶち抜け。カメラが揺れております。よし、いった。2よりはいった。放ってなければ巻くんじゃない、これ巻く。しょれしょれしょれ、よし、ちょっと、これは熱い、これは熱すぎてやばい。待って、やめて。よし、大温泉。え、何やってるん。え、何やってるん。待ってよ、それはないわ。何しとるんだよ。待ってくれ。よし、差し切れ。いやー、これきついな。入れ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 。よしよしよし、かかってる。平田譲んな。これ本当に大事だからマジで頼む、平田。いやー、よしよし、あぶねー。よし、あぶねー、終わったと思った。しかも集まりの方。よし。いや、マジでよく差し返した2マーク。え、待って、やめてやめてやめて。よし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 。やはり福岡は俺の水面か。マジでよく2マーク、本当にありがとう。いや、これ出てんの。いや、これ出てんだよ。あぶね、俺4差だったらもう泣いてたわ。そしてしっかり俺の血もさばいてきてくれるところがナイスと。やばい。はい、大本線345流しからの追加購入。オッケー、よし、まだまだいきます。はい、では5レース。ここは土屋選手の陰線ということで、陰性率は女子選手の中でも 70% を超えてるんで、そこそこ高いと。ただこのモーターは、まあ、前回山口達也選手が使ってそこまで出し切れなかったモーター、気力はそんなに良くないというので、逆にモーター注目してるのは51号機の勝浦選手。直近2節間で直線がやや目立っていたモーター、勝浦選手はスタート力もあるということで、ちょっと大穴展開から2コースのまくり展開、234流しと342の流し。高田光選手はやっぱり売れてるんですけども、前節フライングいってるというのと、水野選手が4コース、水野選手はスタート後者ということもあるし、福岡はダッシュの助走距離が短いということもあるんで、まあ、こんだけ売れるんであれば
素直に3、4を重視したという感じですね。2、5に関しては3、4、6、これだけ抑えました。この満州なので、最後に金逃げ2点は1、3、4の2、これだけ、まあ、勝浦選手が差しに落とした場合は着内に残すけども腕の違いで3、4にかわされるって感じですね。これで勝負したいと思います。はい、お願いします。おう、よしよしよし、高田、いやー今取っちゃえばよかったのに。あー取れよ。おわっせ、今取ってよかったんに。高田のうちは入りたくないのかな。いやー水野がでも叩かれる展開はあんま想像できないけどな。ただ展示タイムはやっぱりコンマ17ぐらいが下がったからね。水野角からまくれ。それでもいいよ、マジで。俺それでも OK なんやな。盲点だよね。花屋配当ついてるからね。あ、いや、めっちゃ売れてないよ、やっぱ高田の隣っていうだけで。連れてってもらうまくりでもいいしな。3万周とかあるから。クリスマス行くよ。いや、深いぞ、いい、なぜか。これ、勝浦まくるぞ。勝浦、いやさすがの土屋か、さすがの土屋か。いや、無理だ、全然。さすが…え、これ、正常なんだ。いや高田はいいな。それでまくり切っちゃうの。いやー 1-2 か、くそ 1-2 か。 1-2-5 いいよ、ついてるんよな。いやくそ 1-2-5 か。いや相当踏み込んだでしょこれ。それとも他がひどいスタートだったのかな。とにかくダッシュはひどかったね。いやー土屋美咲、さすがの余裕の先前だった。高田ひかるもでも着の残し方を知ってるような外前だったな、うん、素晴らしいわ、うまい。はい、1-2-5。ここはちょっと素直にインを信頼しきれなかったって感じかな。スタートがいってそうやな、土屋。嘘、わかんねえけど、0台前半間違いない。判定心以上抜けてたもんな。一定心ぐらい抜けてる、もう完全に。あっぱれ。はい、では6レース。このレースは松本選手の陰線、陰勝率も 70% とそこそこ高いんですけども、フライング持ちっていうところで、壁もこれ 2-3 スタートそんな速い選手じゃないんで、ちょっと壁も弱いっていうところで大穴から一発狙いました。4号艇の高畑選手のまくり展開、前走のリプレイを見返しても2コースから直線かなり伸びていたので、まあ、結局さばききれずに6着ってなって人気してないんですけども、直線だけ見れば今の展示の行き足の気配もすごい良かったので、これだけ売れないのであればちょっと一発狙ってみたいなというところで、4度まくり展開から4-1-2-5-6-1-2-5-6と、そして4-1-2-5-1-2-5に追加購入してます。そして基本的にやっぱ福岡って4が1点の5のまくり出しってあんまり起きづらくて、特に女子戦であれば起きづらいんですけども、めちゃくちゃ落ち着いてるんで500円だけこれ流しました。これ押さえた感じですね。はい、これで勝負します。お願いします。さあ、これマジ大穴チャレンジを、今節最初で最後の大穴になると信じたい高畑選手。ここ不発でも俺絶対狙う、2日目以降。それぐらい直線の気配が良かったぞ。名前はめちゃくちゃいいんだから、高畑四季って、うん、頼む、奇跡の0台2位か、いけ。いやー、3が起こし早いな。無理だ、全然ダメだ。え、伸びてる、でも伸びてる、フライング、誰がフライングよ。なんだよそれ、広中、広中フライングだ。2も3も早かったもんな、うん、うわ、広中いなきゃワンチャンあっただろこれ、あんな直線足。いや伸びてるよ、行き足すげえよかったもん。松本と同じスタートだったらマジであったな、兄ちゃんが。多分1万ぐらいかな、何分ぐらいかな、多分。まあ変換ということで、はい。
7レース地元の中川選手の引戦ということで、まあ、人気集中してるんですけども、引勝率は 61% と高くないと。直近のインのスタートを見ても2マル以下のスタートがすごい目立っているんですよね。でまくられ率も高い、3コースに3回、4コースに4回、直近半年間でまくられていると。なればここもまくられて負けることはあるんじゃないかっていうので、西橋選手の直まくり展開を狙いました。2、3、4、5、3、4、5、6で、さっき道中がすごい上手かったマコ選手に追加購入。これの展開は1だけ売れてるんで1は切ってます。2が1手の3、4、5の逆転の差し切り、これは流してます、満州なん で仮に2も1に釣られて遅れた場合、3、4の攻めでもこれはあるんで、ここまでかけます。はい、これで勝負します。さあ、マコチャレ、ちょっと軸には仕切らんかったけど5コースだから。ただ直近半、過去半年間一応5コースからのまくり差しを3本決めている。やはりマコ夏美、これ期待の星だぞ。絶対普段女子戦やらないからそんなに詳しくないけど、あ、もうでも意外ともう33歳なんだね。うん、いや、2の時間まくりなら一番熱いぞ。さあ、中が遅れたっぽくね。いや、行ってるか。3が行くぞ。だったら3が絞れ。いやー、でも2残せねえか、これ奇跡の差し残し。え？あ、まああるよな、これな。なんだ今の。うまいけどさ。うまいんだけども、これ1枚のターンぐらい甘いんよね。女子あるあるか。いやー、中川のターンもうまかったけどさ、そしてまさかの猪木になっちゃうパターン。3の方が出てるから行かせて刺すんご。行かせて刺すんご。あー、転覆した。転覆してない。けどこれもいいオッズだよ。これいいオッズだね。これ15歳チャンスあるよ。これあるね。あら、あ、これ楽になるわ。いや、6だ6だ。うまいし、船足も良さそうだな。うん、やっぱ福岡校舎だ。多分1遅れたんだろうけど、2も釣られて遅れたんだろうな。で、3がスタート行ったけど、うまくつけまい、ターンが甘すぎるあまり1に残されたって感じか。まあこれはちょっと取れないわ。はい、はい、では8レース、谷川選手のインセント。谷川選手は直近半年間の勝率が 62%、まあ、かもなく不可もない数字なんですが、まくられ率が高めと、スタートが遅い選手。今のスタート展示を見返したら、2コースの大橋選手が行き足から伸びすごいよく見えたので、地元ということもありますし、勝率はそんな高くないけども全く売れていないと。2コースからの通算の決まり手を見ると、差しが19本に対してまくりが44本、半分以上が握っていくタイプの選手ということで、2コースまくり、これが何になるんじゃないかということで狙いました。2、3、4、5流し。5号艇の実森選手も5コースの成績がすごいいいので5まで拾いました。で、逆転の3、5、2で、2、3、3、2の4号に追加購入してます。本当だったら1切れるけども、やっぱここも女子戦ということで1は残しました。はい、これでいきます。後半勃発欲しいよ、マジ。そして2号艇の大橋選手がモーティーになっていると。ここはね、あの展示の行き足、スタートさえ決めれればワンチャンあるぞ。そして5コース校舎の佐野森選手が入ってくればもう特大は確定すると。究極のモーティーいかんか、大橋行け。いや、いや、完璧か。逃げ、刺しなんや。無難か。谷川理恵、足いいのかな。スタートから完璧だったな。4うまいわ。4うまい。なんか俺秋山とかぶるんよな、これ。スタート遅くて道中うまいっていう。うお、激しいね。無難か。後半って感じす。急に逃げが目立ってきたな。なんかさっきよりもうねりも弱まっ、風か。
なんか乗りやすくなってなそうじゃない？振り込む選手も少なくなったし、まあだからといって4本イニングで決まるとも思えないんで、狙えるところはやっぱ狙っていきたいですね。はい、次はさっきお世話になった平田選手のインセンティブですね。はい。はい、では9レース。もうさっきねお世話になった平田選手のインセンで、行き足から伸びが注目と、さっきのレースも直線かなり伸びていたので、モーターはいいんですが、印象率は低い。直近半年間の印象率は 53%、 2着内率も7割を切っているというところで、まあ、なんでこれだけ2着内率が低いかっていうと、まくられ率が高いからなんですね。インのスタートはそんな速くないって考えたら、ここは一発あるんじゃないかと思ったので狙いました。当然ね、2コースのスミ選手も平均スタートタイミング通りスタートは現役屈指で遅い選手で、さっきのレースを見返しても行き足は悪いということで、攻め手になるのは3か4になると思うんですが、重視したのは4号艇の土屋選手。4コースのスタートは速いし、さっきのレースを見ても船足は良さそうで、マスオ選手は展示タイムが出ていないということを考えても、まあ、慣れない福岡で調整は合っていないんじゃないかっていうので、4号艇の差し、まくり差し、まくり、全てを想定して4-1を大本線で、4-1の3-5を一番厚めに、4-1の2-6を試験落としてます。そして4角まくりは4-2-4-5、福岡船木ですね。これ差し残す2も押さえてます。で最後に3が攻めた場合は4-3の2ゴロ、これで4の頭固定いきたいと思います。はい、お願いします。頼むぞー。さっきと同じスタート行きは負けれるから。さあ金田、天井めちゃくちゃよく見えたけど、福岡のコースどこまでついてこれるか。福岡じゃなきゃ俺も4-6は絶対勝ってた。さあ行け、トップスタートで行け。行ったんじゃない？行ったろ、これは行ったわ。いやー、伸び返してくるか。なんならスロー若干行ってるわ。差し切らんか。よし、なんだそれ。さあ、明らかしの起こしは良かったんだけどな。おったのか。これはおもんないぞ。ああ、無難か。ああ、一番人気の方だな。あ、そうですね。うまい、トガシ、うますぎ。いやー、隅のスタートが予想外だわ。あー、決めてきたな。こういう時にちゃっかり決めてくるんだよね。トガシうまいな、ほんと道中。ただよっ、2か。まあまあ、こう決まったらしゃあない。はい、残り3本頑張ります。はい、では10レース堀之内選手のインセントということで、勝率は 76% 高いんですけども、前節フライングを切っているというところで、スタートでポカもある選手、まあ、前走を見返しても船足はそんなに目立たないんで、ここちょっと穴開かれてました。で、船足目立っていたのが2と3、五反田選手は伸び足が良かったし、清野選手もスリット付近の行き足、1マークのターンのかかり、船足は良かったので2と3が注目。2コースまくり狙おうとしたんですけども、五反田選手は2コースのスタートに関してはすごい遅いと。直近2コース10走を見ても、10走中9走がコンマ18以下のスタートになっているというところで、ここは18以下に遅れるのであれば、3コースの実績がある清野選手、直近半年間で 26% 勝率あるのにかかわらず、現状で3頭は3125以外は満州と、これ売れてなさすぎなんで、3の頭固定で勝負しました。ちょっと広くめちゃくちゃついてるんで、2がまくって3の差しも想定しての3人まで拾ってます。そして312の4号と345145、ここに追加購入してます。はい、ちょっとここ思い切って頭固定でいきたいと思います。はい、お願いします。雪じゃね？ああ、やっぱりちょくちょくて。うそ、花が降ってらしいよ今。外降ってんの？うん、マジか。2のまくりでも3のまくりでもいいぞ。とにかくフライング持ちで堀の内は遅れてくれ。よしよし、スタートはいった。これいったろ。2が伸び返すか、まくんねえか。2、いや、それで差し落とすん、それで差し落とすんか。いやー、思い切って今の握ってくれんと、めちゃくちゃ伸びてたのに。いや、今のまくってくれや。
一番ダメだ。いや、今のは、今のスリットはマジまくってほしかったな。1、2、5ならあんの？ある、5軸なんだよな。さっきも性の道中でやらかしてるから5かかってるよ。いやでも性のじゃない、足は。足はね、ただうまいうまい5が牽制してる。いやー振り込んだてか相当やっぱ伸びてるね、2は。2の足はえぐいわ。振り回しもスタート状態起こしたよね。とか5入ってきてね、また1放ってた。1状態起こしてたよ。放ってたか。3も放ってるけど、多分それにしても伸びたよ。もう見飽きたんだけど逃げ。どっちにしろ1ミスは絶対勝ってないとこだから、まあいいんですけどねはい、残り2本頑張ります。はい、では11レース。大滝選手は前半レースで落水失格ということで、まあ印象率も低い。で、ここは高田光選手が伸び型仕様で、まあ2コースまくりの実績も高いので、宮玉がゴリッゴリの穴人気というか、もう本命レベルで売れてるんですよね。ただ、高田選手はタッキー20以下のスタートだったし、前節フライングいっていると。どこ遅れまで想定しなければいけないってなれば、ちょっとこのオッズに興味はないんじゃないかっていうところで他の選手から言ったんですけども、人気を落とした5号艇の中田選手、まあ5コースの実績もあるし、過去には福岡の5コース戦で、まあ平高選手とか遠藤選手の3、4コースの壁をまくり出してきてる実績もあると。で、ここは2コースが握っても展開が向くし、2がどか遅れて3、4が攻めても展開が向くというところで、5の頭から5、1、2、3流し、そして5、2流し、高田選手がまくりいく展開に追加購入してます。で、あとは高田選手がどかったらスタート後者の藤崎選手が攻める3号流し、まあ、2が握って1、2が喧嘩しての3号もあるんで、ここはちょっと妙味狙いで3号頭できました。はい、これでいきたいと思います。お願いします。まずは高田の頭で遅れはなしとね第1巻もどこ次第2巻もそうだね、スタート高田、藤山、この辺りはピット離れから第一関門だもんな。スタート行きはもう100握るからね。うん、スタート行きはまあとりあえず巻くことはほぼ確定だね。確定だね、うん、ここは忘れた頃の中田ないよ。いや、忘れた頃の西橋あると思うんだよな。まあ確かに4号両方忘れられてるね。ただ2、4は安いじゃん。うん、4、2まで来たら安いね。いや、安いんやな、そこも。ってなったらどかった。いやでもこれ行くわ。藤崎が行け、藤崎、よし行った、やりやれ中田、これまくり出してきたら熱いんだけど、ダメだ、3、4、5がねえんだ、やらかした。いや、やらかした、そこ抑えるべきだったか。いや、やらかしたな。いや、西橋逆転しろ、4、3の方が高い。いやー、これ中和のオッズでめちゃくちゃ興味ある中和のオッズだよ。あー、もうミスった、フェナケンの組み方。4、3、なんか藤崎スタートピカで決めたな。これちょっと反省だな。2が行っても2が遅れても恵まれる3を軸にできなかったな、まあ、その理由がさ、船足が弱かったからなんだけど。超福岡目なけんだもんな、俺。俺は仕留めんといけなかった。まあ、しゃあね。大穴を狙った結果なんで仕方ないですね。はい、最後、当てたいと思います。はい、では最終レース。ここは印象率が高い三浦選手のインセント。直近半年間の勝率は 76% ということで信頼度は高い。ただ前半レースを見ると船足は全然良くないと。スリット付近の行き足から全然良くなかった。スタートも遅れていたんで、このメンバーであれば一発放ってもいいんじゃないかということで、インを嫌って勝負。大本線は地元で2コース校舎の中川選手の差し切り。やっぱり2コースの勝率が直近半年間で 24%、 2着内率 60%、 さっきもね、まくられながらグッと回って差し残したあのターンレベルを見ても、ここは差し切れる可能性あるんじゃないかっていうので、2、1の4、5、この2点で勝負ですね。
まあ、松本選手だけ売れてるんですけども、松本選手そんなに僕は船評価してないんで、この2点だけで、もう1個の新展開はやっぱりまくり屋の桜本選手の4角まくり。松本選手は前半はスタート行ったけども、3コース基本的にスタートそんな速いタイプじゃない。逆に桜本選手は4角まくり結構決めるタイプの選手なので、こんだけ売れないのであればおもろいんじゃないかと。このモーターはコラムで上位級に推奨したモーター、前節松下選手の気配がすごい良かったモーターなんで狙えるんじゃないかということで、4-1-2-5-6 4-5-1-2で4-1-2-5に追加購入してます。で、本来だったらもういらないと思うんだけども、6コース遠いんで福岡は、ただ4万種ぐらいついてるんで、で長嶋真希選手だったらワンチャンということで4-6-1-2-5は500円、はい、これで勝負したいと思います。お願いします。さあラスト、桜本まくんねえかな、スローぜ、そんなにスタート早くねえぞ。まあちょっとフライングがな、直近のフライングが気になるとこなんだよ、ね。まあ、だからこんだけ落ち着いてんだろうけど、ああまくったら超熱いなこのっつなら。前半中川もやっぱスタート遅れてるし、そうなんよね、結局2-3スタートするの早くない、で1も前半遅れてるでしょ、だったら可能性はあるんだよな。福岡戦は強気でいかんとな。そうだね、もう逃げなんて勝ってられん、ゼロ台。いやー最低だったら2の差し、うわ嘘、3のまくりだ、うわ福岡船券だ、3人だ、いやーこれ買えねえな、くそこれ満州やね、嘘、34は324、これ満州か、324満州、福岡船券だけどこれは買えねえ、これは無理、中がうまいな、うますぎるマジで、差し残す天才だ、いらしなさそうだし、中川アリーナのまくられ残しはやばい、あ、ほんとだ、こんなつくんだ、3頭わしやんなかった、いやー勝率も高くないからさ、3コースの、うん、前半の0台負けじゃなかったってことやな、そうだね、福岡の実績もない、よくこれでいったな、いやーこれは見事だ、結局でもやっぱ福岡らしい目だよな、2-3-3-2-3-4とか、だから多分今日あれじゃない、今日荒れたのってあの五反田以外はやっぱ全部様々じゃない、福岡らしく、確かに3-4-3-4-3-2だもん、3-2-4-5みたいな、3-2-4-5流し、そうそう、それが福岡船券なのなんだけど、ここは買えねえやかったな松本明恵は、はい、じゃあエンディングいきましょう。はい、ということでお疲れ様でした、ということで今回も初日分回し終了しました。結果振り返ってみれば福岡らしい満州が結構出たので、まあ、そのうちの1本を大本線で仕留めたからこの回収で終わったかなと思うんですけども、まあ、できれば2本ぐらい仕留めたかったかなっていうところですね。ただ今日の感想としては基本的にやっぱ女子戦僕はあんまりいいイメージなかったんですけども、やっぱ福岡だったら全然狙えるなって思いました。センター勢のまくりがやっぱ決まりやすいっていうのと、まあちょっと懸念してたのはまくりが決まっても1が残ってしまうっていうことだと思うんですけども、今回はしっかりやっぱセンターのまくり決まった時に1号艇はね人気吸って飛んでるレースも多々あったんで、まあ、そういうところを2日目以降ね狙って節間プラス収支で2021年を締めれればと思います。はい、で明日以降の予想配信はですね、いつも通り、ね、僕は公式 LINE の方とボードフロンティアの方で勝負レースを厳選してね配信していきますので、ここでねマッシュぶちかましてプラスにできるように頑張りたいと思います。ボードフロンティアの方ではこれ明日の夜に上がってるんで2日目のライブは終わってるので、29と30ですね、連続で29が池津さんと千原さん、そし
30日が僕と大和さんという形で2021年のライブは終わるので、こちらもねぜひ気になるぞという方はこの動画の説明欄にボーフロプレミアムの詳細貼っておきますのでぜひチェックしてみてください。じゃあ2日目以降も頑張りたいと思います。今日の動画終わります。ありがとうございました。